皆さんこんにちは。ようこそカメライムラン TV へ。カメライムラン TV のカメランです。イムランです。今日は2人でスライム作りをやっていきたいと思います。作り方は超簡単で、材料はこのたったの2つだけ。もうこの2つでできちゃいます。じゃあ紹介を言います。これは液体洗濯のりです。これは液体洗剤です。でも今日は色をきれいにするために絵の具を使いたいと思います。はい、作っていきます。入れるために入れる容器と混ぜるもので作ります。じゃまずこれを入れますね。じゃみんなに見える。これは自分が作りたい量で量を変えていきます。じゃあこれぐらいにしてこっちから先に入れますね。絵の具青じゃあほんのちょっとよし、これでいいか。はい、じゃあもう混ぜるよ。これ混ぜるだけでも2、3分ぐらい混ぜるとちょっと固まってくるからモールスライムみんななりかけてる。だってもうなりかけてるよ。食べる気？違う。ちょっとこう見て、箸が動けなくなった。スライムによりスライム危険ってかじゃない？外してでこれで、取って井村、連打勝負をしよう。自動ずるいよ、先に押すなんて。皮ができてるスライムの。みんな見て。これが本当のドロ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 最初は手についちゃうけど、やってるうちにもうつかなくなるから、ぜひ最後までやってみてね。で、これできれいにしよう。もう楽しくてこんないろんなスライムを作っちゃったよ。君もたくさん作ってみてね。ブラック迫力ある。ブラック。よいしょ。よいしょ。赤が飛び出た。楽しい。これついちゃった場合はこれで取れるから。今日はたくさん遊びました。君もぜひぜひやってみてね。次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ウイグル語でホース。